はい、おはようございます。マスタートです。今日は、2020年、10月の9日ですね。金曜日ですね。はい、今日の御言葉に行きます。伝道者の書9章の18節、知恵は武器に勝り、一人の罪人は多くの良いことを打ち壊す。伝道者の書9章の18節、その一人がいるためにいつもみんなが不可解な思いをさせるような人があります。その一人がいるためにいつもみんなが幸せな気持ちを持つことができるという人もあります。職場や学校で、あるいは家庭で、この私はどんな一人でしょうか。たった一人ですが、その力は大きいのです。今日の祈り、私は力の弱いものです。でもあなたの助けの誰かの役に立ちたいのです。はい、今日の御言葉を感謝いたします。はい、素敵なカードです。裏のコメントです。はい、ではお祈りいたします。父の神様、あなたの皆を賛美いたします。今日も一日死と共に、歩むものとなさせてください。この祈り、私たちの個人的な救い主、主イエスキリストの尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。はい、マスターとです。朝から天気がいいですね。台風も、まあ、九州種子島の方でちょっと関東の方に高速変えるかなという思いがありますけど、まだ情報見ていませんけど、皆さんいかがお過ごしでしょうか。はい、健康に留意されてください。風邪、またインフルエンザに気をつけましょうね。新型コロナにも気をつけましょう。3密を覚えて、はい、前向いて上向いて、健康で元気で、頑張っていきましょう。また明日お会いいたしましょう。マスターとでした。 See you again. Let's passion please you. シャローム。おはようございます。マスターとです。今日は2020年、10月の10日ですね。土曜日、今日の御言葉に行きます。伝道者の書11章の1節、あなたのパンを水の上に投げよ、ずっと後の日になってあなたはそれを見出そう。伝道者の書11章の1節、身近になって自分のしていることの結果を早く欲しがる人がいます。計算高くて無駄に見えることには手を出さない人がいます。しかし、真面目に正しいことをしているならば、主はそれを放っておかれるはずがはありません。無駄のように思えたことが実を結ぶ日がきっと来るのです。今日の祈り、今日することがいつ答えられるか分かりませんが、主に信頼しながらベストを尽くします。はい、今日の御言葉でした。はい、素敵なカードです。裏のコメントです。はい、お祈りいたします。天の父の神様、あなたの皆を賛美いたします。今日も一日、主と共に歩むものとならせてください。この祈り、私たちの個人的な救い主、主イエスキリストの尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。マスタートです。朝からお祈りしてますね。はい、皆さんいかがお過ごしでしょうか。土曜日ですね。はい、頑張っていきましょう。まあ、風邪ひかないようにインフルエンザに気をつけましょう。また新型コロナにも3密を覚えて、前向いて上向いて、元気でいきましょうね。はい、また明日お会いいたしましょう。マスタートでした。主よ、ゲハレツパッションプリーズユーシャローム。おはようございます。マスタートです。今日は2020年、10月の11日、日曜日、主の日ですね。はい、ちょっと声が、はい、今日の御言葉に行きます。伝道者の書12章の1節、あなたの若い日にあなたの創造者を覚えよ。伝道者の書12章の1節、この御言葉はあなたに、あなたを作った方があることを教えています。あなたの創造者とあるからです。人は誰でもお母さんから生まれましたが、それはみんな神様の御心とその御手によるものであったのです。特に若い日にそれを知ることにより、人生が正しく導かれるのです。今日の祈り、主よ、私はあなたによって作られたものです。それにふさわしく生きられるように導いてください。はい、感謝いたします。今日の御言葉を感謝いたします。はい、素敵な、カードですね。はい、裏のコメントです。はい、お祈りいたします。はい、天の父の神様、あなたの皆を賛美いたします。今日も一日、主と共に、歩むものとならせてください。この祈り、私たちの個人的な救い主、主イエスキリストの尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。はい、マスタートです。今日は朝から天気がいいですね。はい、外では、ね、ちょっと団地の、隣の塔かな、草刈りの音もしますけど、皆さんいかがお過ごしでしょうか。台風もだいぶ、まあ、小笠原、まあ、そちらの方大変と思いますけど、珍しく上に上がってまた下に戻るという、まあ、私も詳しくは見てませんけど、そんな感じで、皆さんいかがお過ごしでしょうか。
特にね10月になりました、朝夕の温度差がありますね、体調管理には気をつけましょう。また新型コロナ特に、3密を覚えて、行きましょうね、健康に留意されてください、はい、また明日お会いいたしましょうね。はい、上向いて前向いて、元気に行きましょう。マスターとした主演です。パッションプリーズユーシャローム、おはようございます。マスターとです。今日は2020年、10月の12日、月曜日ですね。はい、今日の御言葉に行きます。詩の一編の2節。誠にその人は主の教えを喜びとし、昼も夜もその教えを口ずさむ。詩一編の2節。昔は今のように本の形になった聖書などありませんでした。ですから人々は聞いた御言葉を昼も夜も口ずさんで覚え忘れないようにしていたのでしょう。私たちには聖書がありいつでも読むことができるのですから、もっとそのことに感謝し御言葉を覚えたいものです。今日の祈り、主よ、私たちに聖書があることを感謝いたします。一つでも多く御言葉を教えてください。はい、今日の御言葉を感謝いたします。はい、素敵なカードです。裏のコメントです。はい、お祈りいたします。天の父なる神様、あなたは皆を賛美いたします。今日も一日主と共に、愛のものとならせてください。この祈り、私たちの個人的な救い主、主イエスキリストの尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。マスターとです。今日はちょっと朝から天気悪いですね。皆さんいかがお過ごしでしょうか。月曜日から、はい、スタート しますね。はい、また、皆さん、まあ、風邪にひかないように、また、新型コロナにも気をつけましょう。3密を覚えていきましょう。上向いて前向いて、まあ、健康で、行きましょうね。はい、また明日お会いいたしましょう。マスターとでした。主言、レッツパッションプリーズユーシャローム。おはようございます。マスターとです、ね、今日は2020年、10月の13日、火曜日ですね。はい、今日の御言葉に行きます。詩編の、3編の5節。私は身をよく耐えて眠る、私はまた身を覚ます。主が支えてくださるから。詩編3編の5節。眠る、そして目を覚ます。人は一生これを繰り返します。それが生きているということです。ですから、これが心地よくできるかどうかは重大な問題です。ぐっすり眠り、さっぱりとした気分で、目覚める秘訣は主が支えていてくださるという信仰にあることが分かります。今日の祈り、病気や困難のためによく寝れない人に、平安と心地よい眠りを与えてください。今日の御言葉を感謝いたします。はい、素敵なカードです。裏の、コメントです。皆をお祈りいたします。天の父の神様、あなたの皆を賛美いたします。今日も一日主と共に、歩むものとなさせてください。この祈り、私たちの個人的な救い主、主イエスキリストの、尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。はい、マスタートです。朝から、とても、いい天気ですね。皆さんいかがお過ごしでしょうか。まあ、風邪に、気をつけましょうね。はい、温暖差、日中の温暖差が激しいですね。はい、新型コロナにも気をつけましょう。3密を覚えていきましょうね。また明日お会いいたしましょう。マスタートでした。仕上げ、レッツパッションプリーズユーシャローム。おはようございます。マスタートです。今日は2020年10月の14日ですね。水曜日ですね。はい、今日の御言葉に行きます。詩編の9編の8節。主は義によって世界を裁き、公正をもって国民に裁きを行われる。詩編9編の8節。世の中には不公平なことがたくさんあります。悪いことをしながら栄えている人たちがあり、真面目に来ているのに、ちっとも認められない人たちもあります。でもこのまま終わるのでありません。終わりの日に神様がすべての人、すべてのことを公正に裁かれるからです。今日の祈り、あなたこそ公正な方であることを感謝します。世のことに煩わされず正直に生きます。はい、今日の御言葉を感謝いたします。はい、素敵なカードです。はい、裏のコメントです。はい、お祈りいたします。天の父の神様、あなたの皆を賛美いたします。今日も一日、主と共に歩むものとならせてください。この祈り、私たちの個人的な救い主、主イエスキリストの、尊いお名前によってお祈りいたします。アーメン。マスターとです。今日も天気いいですね。皆さんいかがお過ごしでしょうか。はい、朝夕温度差がありますので、ね、まあ、日中まだ暑くなりますね。はい、風邪に気をつけましょうね。インフルエンザにも、また新型コロナにも気をつけましょう。また3密を覚えて、前を向いて上を向いて、元気で、また健康で、元気でいきましょうね。また明日お会いいたしましょう。マスターとでした。主言、レッツパッションプリーズユー。
シャロー、マスタートです、おはようございます、今日は2020年、10月の、15日、木曜日ですね。はい、今日の御言葉に行きます。詩編の12編の8節、人の子の間で卑しいことが崇められているときには、悪者が至るところで応答します。詩編、12編の8節、新聞を開いて明るいニュースと暗いニュースを色で塗り分けしてみるとしたら、どんな割合になるでしょうか。世界中に戦争や犯罪、さまざまな悪が溢れ、人間の欲深さが抜け出しになっています。しかもそれが当たり前のようになっているのです。人々に死の帰り身を心から祈りましょう。今日の祈り、主よ、暗いこの世をご覧ください。罪の中にある人や苦しんでいる人々を顧みてください。はい、今日の御言葉でした。感謝いたします。はい、素敵なカードです。裏のコメントです。はい、お祈りいたします。はい、天の父の神様、あなたの名を賛美いたします。今日も一日、主と共に歩むことを習ってください。感謝してこの祈りを私たちの、個人的な救い主、主イエスキリストの尊い名前によってお祈りいたします。アーメン。マスタートです。天気がいいですね。もうだいぶ朝夕肌寒くなりました。皆さん風邪ひかないように、また、気をつけてください。インフルエンザにも、また、新型コロナにも3つ覚えていきましょうね。はい、まだ日中はちょっと暑いですね。はい、上を向いて前を向いて、健康に留意されてください。また明日お会いいたしましょう。主やげん、Let's Passion Please You。 シャローム。